はい、いやもうすごいたくさん生えてくれて、もうすごい驚いてますね。なんかツヤも出てきたりとか、ボリュームもねすごく出てきてる感じがしてるので、髪の悩みが全くないですね。なんていうか、いい意味でそのもう髪があるっていうのが当たり前になってしまっていて、あ、もうそのストレスなくなっただけで写真撮るのも楽しくなったし、友達とも遊ぶ機会もいっぱい増えたし。30代本当後半っていう感じで、はい、もう3年ぐらい前からですかね。きっかけがなんかお友達と写真を、ね、撮るときに、なんかすごく自分の頭皮だけがなんかやたら薄い感じがして、お友達と比べちゃって、それでちょっとあれ、私ってもしかして髪薄いのかもって気づき始めて、それですごい気になりました。そうですね、なんか気になり始めてから、そのドラッグストアとかで育毛剤みたいなのを買って頭皮マッサージとかしてました。これといった効果もなくて、ちょっと産毛は生えたかなぐらいの感じだったと思うんですけど、なんかほとんど効果なくて、二十歳の頃ぐらいからです。まずお風呂に入っていて、非常に多く髪の毛が抜けるようになりまして、気になってきていて、その後やっぱり手で触ってみても、昔ほどのそのボリューム感がなくなったことに気がつきました。まずホームページの中の治療の内容であったり、説明が分かりやすかったことです。頭の一番上の真ん中の頭頂部のところが気になってます。なるべく白い頭皮のところがこう目立たなくなってくれればと思ってます。もうナイアピン始めて10年ぐらい経ってます。治療の内容は事前にホームページとかで見ていたので、説明もしっかり聞くことができて、特に不安は感じていないです。むしろどれくらいこれから増えてくれるのかなっていうところが楽しみです。1年くらい前からは悩んでました。写真とかを他の人から撮ってもらった時とかに、薄毛の部分が目立ったりとかするので、ちょっと気づいたかなって感じです。周りからも一回言われたことがあって、でそこから自分も気にするようになってって感じです。髪の毛をセットしたりとかする時に、よく後ろから前に髪の毛持ってくことが多いんですけど、その時にちょっと後ろの薄毛が目立っちゃうかなって思います。そうですね、なんかそのクリニックに行くっていうこと自体がちょっと自分の中ではハードルがあって、ちょっと時間はかかっちゃいました。マイクロスコープで見てみたと思うんですけど、はい、どうでした？なんか思ったより頭皮の状態が炎症起きてたりとか、なんか皮脂汚れがあったりとかしたので、ちょっと日々のシャンプーとかがもうちょっと改善した方が良かったんだなってちょっと改めて思いました。私は髪の毛染めることが大好きなので、髪の毛を染めてもなんかちゃんと丈夫な髪の毛のままでいて、しっかり自分に自信が持てるような髪の毛の状態でいれればいいかなと思ってます。産毛もね、なんか少しずつ生えてきたりして、なんとなくこう髪全体が結構元気な感じというか、はい、太い毛が生えてきてるのかなっていう実感があります。
感触的にはどんな感じなんですか？一発目とかは軽くなんかすごい細い針みたいなので頭をなんかあの吊されてるみたいな感じなんですけど、でも一発目だけなので後々は全然あんまり痛みは感じないです。気持ちいいか痛いかっていう。気持ちいいの方が強いです。1ヶ月目の頃は本当にもう初期脱毛がひどくて床に散らばるぐらい髪の毛が抜けたんですが、その状態が 1,2 週間ぐらい続いた後にピタッと抜けるのが止まって、おでこの生え際とか短い毛がいっぱい生えてきた感じです。毎月やっていただいてるんですけど、直接頭皮にあの成分を注入していただけるのでとっても効果を感じてます。今日は、ほとんど生え際を中心にやっていただきました、この辺をやっていただきました。生え際全体的ですね。頭頂部やの後頭部に関しても写真で比べると自分が思っていたよりは地肌のその白い面積っていうのがなくなっていることに気がつきました。いい意味のギャップで、自分が思っているより自分が見えない部分が黒くなっていたので驚きました。やっぱり腕とかあと顔全体、あと私はうなじとかにちょっと産毛が目立ってきた時期があったんですけど、それが特に濃くなったりとかっていうのはなくて、なので自分で処理できる程度だったので自分で処理してます。特に目立ったなっていうところがあの生え際、おでこの生え際のところが産毛がすごい生えてきた感はあります。3ヶ月目はそんなには感じなかったんですけど、6ヶ月目はもう全然気にならない程度にはなりました。 今は 80% 髪の毛をこの後もブリーチする予定もあるので、そのブリーチした時に本当にちゃんと髪の毛の薄さが目立ってないかっていうのが今のところ心配な点です。最初に予想していた以上にあの髪の毛は増えたなっていうふうに思ってます。一番は、まあ、髪の生え際のところが増えたなっていうふうに感じてまして、で2番目が頭頂部から後ろにかけて あの地肌が見えてたところが見えなくなったっていうのを感じてます。ちょっと見ていただいていいですか？はい、やっぱり一番最初は本当にもう明らかに少ないっていう感じで、でも3ヶ月目の時点でもうかなり生え際とかは増えてきている、ボリュームが出てると思います。とにかく髪のボリュームがもう全体的に少なくて、トップがペタンっていう風になってしまうところが悩みでした。いい意味でそのもう髪があるっていうのが当たり前になってしまっていて、1年前の自分の髪のボリュームを覚えてないぐらいですね。髪の毛で全然困らなくなったので、こんなに生えてくれるとは思わなくてびっくりです。なんかツヤも出てきたりとか、ボリュームもねすごく出てきてる感じがしてるので、すごく扱いやすかったりとか、はい、髪の悩みが全くないですね。すごい全然違います。なんか一番最初に撮った写真とかやばいですよね、本当にね。今の分け目と全然違います。あ、分け目から、うん、分け目が、分け目のね、こんな
ね、前は地肌丸見えだったんだみたいな感じでびっくりですね。今と全然ほんと違いますね。写真見るのもうんざりだったんですけど、今は全然もう自信持って写真も撮れるし、どんな、ね、髪型にしても決まるっていう感じで、はい、とっても嬉しいです。そうですね、まあ、治療する前とかは鏡見るたんびにね、すごくあまたこの辺生えてないなとか、あ薄いなとか、ちょっとでも抜けるとがっかりしてたんですけど、なんか治療をして、ね、だんだん生えてくるようになってから鏡見るのが楽しくなったりとか、いろんなヘアスタイルにチャレンジできるようになったっていう変化はありますね。治療する前は長かったんですけど、もうその時はね、全然もう髪の毛一つに縛るぐらいしかもう諦めてたんで、そのヘアスタイルを何こう可愛くするとかは諦めてたんですけど、もうだんだん生えてくるようになってから、もう髪もこう切ってね、なんかいろんなスタイルを楽しんでるっていう感じで、はい、おかげさまで楽しく、はい、生活してます。1年前と比べたらすごい毛量とか爪地が気になくなったので、すごい変化があったかなって思います。なんか生え際がやっぱり目に見えて分かりやすく変化があったかなって思います。爪地が6ヶ月目くらいから全然目立たなくなったかなって思います。いや、最初に一応その髪の毛染めていいかっていうのを確認したら、染めても大丈夫っていうことだったので、そこに関してはそこまで不安を抱かないで染めてました。ブリーチは1回くらいはしてます。頭皮のダメージはそこまで気にならなくて、それよりもなんか染めても大丈夫っていう、なんだろう、自信っていうか気持ちの方が強く出てきたかなって思います。やっぱ薬、飲み薬が一番効いてるかなって思いました。最初に初期脱毛が起きて、でこっからどうなっていくんだろうなっていうのがちょっと不安にあったんですけど、毎日持続して飲んでったら毎日変化があったので、自分の中でなので、そこまで変化を見るとそこまで期間は長くは感じなかったです。ミノキジェットはなんか最初はちょっと怖いなっていうイメージあったんですけど、回数重ねるごとに薬プラスそれも加わることでより髪の毛強くなるのかなっていうので、毎回受けるのが楽しみでした。最初にお医者さんにどこが気になりますかっていうのを言ってもらって、でここ気になりますって言うと、そこ重点的にやってくれたので。髪に悩んでた期間がやっぱり10年以上はあったので、若い時から始めてた方が良かったかなとは思います。悩んでるその時間があるのであれば、塗り薬一つ飲み薬一つっていう、その徐々にやるところから始めていただくのもいいのかなと思います。私はそれが本当に悩みだったら、一度そのクリニックとかに相談してみるのがいいかなって思います。ずっと悩み続けて生活するよりかは、一回治療してストレスフリーで生活した方がなんか人生が豊かになるっていうか。最初はその AGA 治療するっていうことがなんかすごい恥ずかしいことっていうか、なんか人には言えなくてこっそり治療するものと思ってたんですけど、美容の一環みたいな感じで治療自体がすごく明るいイメージになりましたね。隠したいとかね、それ恥ずかしいっていうことではなくって、なんか風邪ひいたら病院に行くみたいな、そんなイメージで、薄毛に悩んでるんだったら病院に行って早く治療した方が絶対にいいと思いますね。